それじゃあもうちょっと恋恋対戦自体をやって自由対戦できる相手を増やしていきましょうか。3つシナリオがあるんだよね。部屋と伝票と私、決戦は午後3時。これは前回やりましたね。恋恋がサンタクロース、なんか名前的にはこれが面白いね。全部あれだよね、 J-POP だもんね。部屋とワイシャツと私、決戦は金曜日、恋人がサンタクロースってことだよね。よし、じゃあこれやろうか。恋恋がサンタクロース、マリアとアイスが見た聖夜の奇跡、やっていきましょう。恋恋対戦ストーリーモードスタート。あ、冬っぽいね。ちょっとこう霧が立ち込めてんのかな、この感じね。大正12年12月24日午後10時。うん。クリスマスイブですね。今日のクリスマスパーティーはみんな楽しそうだったな。マリアの料理は絶品だったし。この次の次か。2年後から奇跡の鐘をクリスマスイブは公演するけどね。まだこの時はなかったろうからね。コーラの発明品はいつも通り爆発したんだね。ははは、その方がコーラらしいか。ん？こんな時間に誰だろう？お兄ちゃん、入っていい？あ、アイスか。いいよ、入っておいで。こんな時間にどうしたんだい？お兄ちゃんのお部屋で一緒にサンタさんを待ってもいい？ん？アイス、サンタさんが来るのをお部屋で待ってたの。でも、なかなか来てくれないし、一人で待ってるのはつまんないから。お兄ちゃんの部屋まで来ちゃった。えへへ。さらにノックが来たね。大神さん、ちょっといいですか？あ、何も言わず開けちゃったな。あの、今お暇ですか？もしよかったらお散歩でもしません？ちょっとさくらくん、顔が絡んでますよ。顔がちょっとピンクに染まってますよ。ってアイリス、なんでこんな時間にここにいるのよ。さくら邪魔しないでよ。アイリスが先なんだから。横入りはダメなんだからね。まあ、ごもっともだな。アイリスが言ってることは正しいな。お兄ちゃんはアイリスとサンタさんが来るのを待つの。ね、そうだよね。いや、どうしましょうね。大神さんってこういう場面に何度も遭遇するよね。ここはこれで行こう。さくらくん、すまないが。アイリスの方が先約なんだ。また今度でいいかな。お兄ちゃん、先約だからなんて理由じゃ諦められません。今日は特別な日なんですもの。あー、なるほどね。まあそうだね。大神さん勝負です。大神さんが勝ったら私は身を引きます。でも私が勝ったらアイリスのことはなかったことにしてください。いい？お兄ちゃん頑張って、さくらなんてやっつけちゃえ。では新宮寺さくら参ります。やる気十分だから、ちょっとリードが大きいですね。待ってました、大神さん。さあ、勝負です。よし、行きましょう。あ、こっちの。同じ種類の札が3枚出たから、まとめますね。本編だと、札は普通のなんだね。いい勝負ができそうですよ。さくらいつもいい勝負ができそうですよって言ってくるけど、そんなにいい札じゃなくてもいい勝負ができそうですよって言ってくるのかな。こっちもあれでやりたかったな。花組花札でね、自由対戦限定なんだね。まあこれしかないね。ボタンで蝶を取りましょう。あー、杯取られたな。これ痛いんだよね。一番これね、月見酒と花見酒、この2つの役に関わるから、杯、菊に杯のね、札はちょっと取られたくないやつなんですよね。お、松が出てきたので、じゃあ鶴取っちゃうか先に。あー、でもどうしようかな。梅の方から取るか。赤炭をちょっとキープしましょうか。あー、取られた。あー、取られた。あー、しく、あー、それ、そうそう、それが怖かったのよね。もうやめた。はい。ここまでに
きます。結構堅実に来ましたね。3問で止めましたね。なんとか勝ちました。うん、今度は私が親ですね。お互いちょっとそんなに札が揃いそうになかったもんね、今ね。勝負ができそうですよ。さあ、先行が桜だからな。松がこっち3つこれある状態だね。ボタンも2個あって梅もあってか。青タンキープしたいな。場に青タン3つあるってのはちょっと怖い状況だね。あ、梅取られたな。そうなんだよね、セオリーは先に梅なんだよな。なんもないな。まあ松だな、3枚あるしね。よかった、先に青タン取っといて。これですね、この青タン、これ青い色のタン札を3枚集めると完成で、私が1枚キープしておいたのでね、さくらが2枚取ってもね、役がリーチにならなくて済みましたね。じゃあまあ梅かな。あ、でも梅、そっか、後回しにしてもよかったな。ちょっと順番的には失敗でしたね。赤タン取っといて。あ、そこ欲しかったんだよな、藤が欲しかったんだよな。あ、ちょっとどう、あ、やっぱりそっち失敗か。やっぱ堅実だな。ここまでにしておきます。こいこいしてこないね。よし、次行こうか。いい勝負ができそうですよ。あー、またそこ取るか。杯コンスタントに持ってるな。ちょっとディフェンスに走るか。さくらが月持ってたらやばいもんね。ススキを先に取っちゃいましょう。お、光が2枚いけそうですね。これで桜に巻くで、光が2枚。うわー、ススキ出ちゃった。さくら持ってないだろうな、そこが怖いね。次は青タン取って、藤を取って、その後、どうしようかね。どうしようかな。取り札確認するか。赤タンが警戒しなきゃなのか。すると、今さくらが持ってない赤タンは桜の赤タンか。とりあえずじゃあそんなに今何か気をつけることはないかな、捨て方でね。よし、とりあえずタンになりましたね。まあこれ以上膨らまないでしょう。一回親の権利を返しましょう。はい、やめた。負けちゃった。このセリフが可愛いんだよね。あ、負けちゃった。横山千佐さんいいな。まだまだこれからですよ。よし、今度は大神さんが親ですね。はい、親を取り返しました。いい勝負ができそうですよ。どうかな、これ手札は種類がばらついちゃってるよね。役がどれかできそうっていう感じはちょっと見通しは立たないかな。強いて言えば青タンか。菊を取ることができれば鹿の札をキープしといて青タンを作ることが、これね、青タンのうちの1種類はモミジですからね、鹿を取っとけば取れる可能性は高いですよね。だから他から取っていきましょう。でもう先回りしてボタンの青タンを取り札にしておいて、あとは山札から出るかどうかだよな。そればっかりは運だからしょうがないよね。よし、青タン2枚の状態ですね。あー、くっそー、しかもさくらがタン5枚、めちゃくちゃ早いな。かわいかわいい。わー、いいね。やっぱりね、こいこいはこいこいって言わないとね。ウグイスというか、梅にウグイス。ほんで、もうそうだよね、青タン桜に取られちゃったからこの札は用事がないでしょう。
カズキが山札から出てくればだけど、もうそれは運だからね。よし、種も揃ったので、まあとりあえずさくらに親の権利渡さずに済みましたね。まだまだこれからですよ。安い勝負が続いてるね。今度は大神さんが親ですね。はーい、いい勝負ができそうですよ。これは熱いな。杯が最初からあって、手札に月があって、場に桜に幕があるもんね。ただ揃ってはいないから、月を取ることは今できないんだよね。だから出てくる、ススキが出てくるのを待つしかないよね。もうこればっかりは待ちだもんな。お、タイミング良かったね。ちょっと桜が種も炭も揃いそうだね。怖いね。こっちがいい役揃いそうな時にとりあえず待つしかないっていうのはな、怖いよな。お、出たな。もう決めちゃうか、やられる前にね。はい、月見酒。お、蝶も出てきたけど、まあでも役にはなんないな、この後な。やめた。負けちゃった。うん、かわいい。あと1問ですね。うー、カスカス。お、杯取った。あー、くそー。あー、あー、どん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 広がっていくよ、傷口が。やばい。やめた。全セリフ可愛くない？あー、もう今度は私が親ですね。あー、負けちゃった。俺が言っても可愛くねえな。いい勝負ができそうですよ。あー、やばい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 、もうすでに青谷リーチじゃん。どんだけ強いんだよ。これはもうカス集めでいくか、しょうがない。あー、しまった、そっち先にするべきかなって思ってたんだよね。あ、でも、あー、いやー、3個いけるかもしんないやつだな。ちょっと今場にあれがあるもんね、霧に鳳凰がちょうど真ん中あたりっていうんですかね、あるからね。でも山札から引くしかないもんね、とにかくね。あー、取られたー。くそー、もうあとは桜だね。桜に幕が出るのを期待するしかないか。桜が出てきちゃった。どうする。3個を狙って、ちょっとこれは取らないでおくか。あえてじゃあここはちょっと取らずに行きましょう。あー、持ってたか。やっぱり持ってたか。やっぱり持ってたか。お、でもさくらも揃わなかったね。ってことはここで決着がつくね。残り1問対1問なので、私が月見はないだろう。場に菊が、あー、でも出てるか。山札から杯が出てきたら月見酒が成立で、今桜を捨てるからカスとタンは1枚ずつ取るので、カス今8って数字ついてますけど9枚になって、ターンも4枚ですね。だから山札から引いたのが杯か何かしらパスやターン札を取れば私の勝ち。取れなかったら親が今さくらなので、さくらに親の権利ということで1問つくので私の負けになりますね。ここで絶対決着がつきます。さあ、運があるかないか。よし、運がありました。はい、カス1問揃ったので瀬戸際首の皮1枚つながって私の勝利でございます。次は負けませんから。ああ、次もあるっていう約束をしてくれてることになるね。くっ、さすがは大神さん、乾杯です。
やったね、お兄ちゃん。かっこいい。花札でかっこいいって言ってもらえるんだからな。嬉しいな。うん、大神さんと二人でクリスマスを過ごしたかった。さよなら、大神さん。なんか、ちょっと後ろめたさも残るよね。桜も行っちゃったし、これで二人きりだね、お兄ちゃん。そうだね。ちょっとね、そうだよね、大神さんの気持ちわかるわ。夜も更けてきたし、そろそろアイリスも寝た方がいいんじゃないか。お兄ちゃん、キスして、なんだもう寝てるよ、仕方ない、部屋まで抱えていくか。この格好で寝るとね、ちょっとシワになっちゃうよ、寝巻きに着替えないとね。布団もかけたし、これでよしっと。おやすみアイリス、サンタさんに夢で会えるといいね。ああ、俺もそろそろ部屋に帰って寝るとするか。物騒だな、急にな。おとなしくしなさい。さもなくば、撃つ。え、やめろ、マリア。俺だ、大神だよ。隊長すいません、てっきり。奴はどこへ。奴誰を探してるんだい。帝劇の中で銃を抜くなんてただごとじゃなさそうだけど。それが、先ほど大きな荷物を担いだ賊らしき男を発見したのです。夜も遅いので私一人で追っていたのですが。コソ泥か。よし、俺も協力しよう。その男はどっちへ行ったんだ。あっちの方向です。急ぎましょう。こんなクリスマスの夜にね、物騒ですね。あれ、マリア班に大神班、こんな時間に何やっておりますの。隊長、ここは騒ぎを大きくしない方が。あ、はあ。二人してコソコソしはって、なんか怪しいで、どこに行くつもりなんや。ただの見回りだよ。マリアにはたまたま手伝ってもらってるだけさ。ふーん、そうなんや。その調子ですよ。ごまかし通してください。単なる見回りならちょうどええ。おがみはん、実験の手伝いをお願いしたいんやけど。え、今から。ごめんなさい、コーラン。私たち急ぎの用事が。ただの見回り言うたやんか。一人でも十分回れるやろ。どうしてもいやいやと言うなら。こいつで勝負や。うちの計算についてこれますか。はい、じゃあ。ぼちやな。あー、偏ってるな。ススキが3枚手元にある状態だね。この藤とかはね、あー、なるほど、霧もあるな。杯、まあセオリーは菊でまず杯を取る、鶴と鳳凰を取る、でススキで月を取っちゃえば3個プラス月見酒だね。これと5個のうちの3枚が揃いますね。よし、じゃあまあその順番でいきましょうか。あー、取られた。これでちょっと3個可能性がガクッと下がっちゃいましたね。ススキは絶対取れるんだな。あとにしましょう。お、松が出てきたな、バーニー。あー、捉えた。ちょっとどうしても間が悪いね。月を先に取ってもいいけど、決め札にした方がいいね。もうこれ以上勝負が広がんないなって時に決着をつけるために出した方がいいね。取っときましょう。あー、結構光札がコンスタントに取られちゃったな。もう3個ないね。3個ないね。しょうがない。もうじゃあ決着つけようか。よし、ついでに種も揃いましたね。うん、これで十分でしょうね。月見酒と種で4問。一旦ここでやめましょうか。
ちまちま爆発するよね。安い安い。うん、そうだね。もうちょっと広がってもいい手札だったんだけどね。今度は大神藩が親やな。よし。基本。ぼちぼちやな。大神がね、先行だからね、そこはちょっと優遇されてるよね。まあこれは鶴からいきましょうか。光札から取りましょう。どうしようかな。萩から取るか。おで赤玉もついでに取って。おラッキー、桜木幕も取れましたね。今手札に菊が2枚ある状態ですよね。月見酒と花見酒両方がちょっと今チャンスですよね。あ、月はそうか、コーラが取ったからな。花見酒だね、チャンスはね。梅から行こうか。青タンもちょっとだけ可能性があるけどな。まああまり、あーどうかな、かけないでおくか。ここはコイコイしよう。で、つないで、まだいけるね。えんか無理して。コーラが今そんなに揃ってないもんね。あー、どうかな。次は無理だな。杯が出るとかにかけなきゃいけないもんね。やめましょう。なんや、つまらんな。あんだけええんか無理してって2回も言っといてつまらんなっつうのな。でももうちょっとな、こっちも膨らんでほしかったな。なかなか大きい得点にならないですね。お見事、さすが隊長ですね。うちを任すなんて大神派もなかなかやりますな。仕方あらへん、実験はまた今度ってことで。そんじゃうちは部屋に戻るわ。やれやれ、これで完全に賊を見失ってしまいましたね。そうだよな、こんなことしてる場合じゃなかったよな、本当はな。とりあえず一階に行ってみましょうか。そうだよな、ちょっと危ない話だよな。ここにはいないようですね。逃げられてしまったかしら。いやー、今の声はアイリス、厨房の方からだわ。行きましょう隊長。隊長、あそこに人影が。あ、本当だ。アイリスと誰かが、あれですね、奥の方にいますね。ちょっとこれ心配ですね。大変、賊がスミレの部屋に。スミレが危ないわ。お兄ちゃん、スミレを助けてあげて。どうやって潜入しよう。